どうもこんにちは、オクテットメンズファッションチャンネルのムンです。今日はですね、今寒い時期に使えて、そこからね春先まで使えるアウターとその着こなしを、ご紹介していこうかなと思います。オクテットチャンネル、ということで今日はですね、ちょっとアウターのお話をしていこうかなと思っております。で、僕らのね動画でも今年ももちろん、いろんなコートなりダウンなりいろんな動画出してるんですけど、まだね、絶賛真冬っていう感じなので非常に寒いです。ただ今から例えばアウターを揃えるだったりとか、逆に、着る使っていくってなった時にはちょっとね長い目を見て、春先まで使えるようなアイテムを、うまくね着回すのがいいんじゃないかなと思ってます。はい。で、実際にアイテム選びなんですけど、今日は、コート、それからダウンっていうね2つのアウターの2種類を持ってきてます。で、まずコートですね。コートは、今日はね、このダンケルドステンカラーコートを持ってきてるんですけど、どんなコートがいいっていうのは正直あんまりないんですよね。コートっていうのは結構着こなし次第でうまい具合に、本当に秋冬から春先までほとんどの場合は使えるかなと思います。なんかこうめちゃくちゃツイーディーな、あの厚手のちょっとブリティッシュな、生地感のものとかは難しいんですけど、今回持ってきてるこのダンケルドもすごいこうひらひらで非常に薄手な生地、ウールになっていて、中もね裏地はついてるんですけど、軽やかですよね。こういったコートだとやっぱり着こなし次第でいろんな合わせ方ができるし、長い期間、使っていけるので、こういうアウターが1着あるかな、あればいいかなっていう感じですね。形はもうこういったステンカラーだったりとかチェスターでもいいし、トレンチでもいいし、ダッフルでもいいですし、いろいろあると思うんですけど、ちょっとねこういうコート、少し軽めでなおかつ着こなし次第でうまい具合にいろいろ出せるっていうアウターがあるといいかなと思います。で、ダウンですね。ダウンの場合は、ちょっと難しいかなと思うんですけど、個人的にはやっぱりこういうザ・ダウンっていうアイテム、特にこのダウンステッチがしっかりと入っていてかなりね膨らみがあるアイテムですよね。こういったねもうザ・ダウンっていうアイテムは、もちろんその人の地域だったりとかそういうところもいろいろあるとは思うんですけど、ことね名古屋とかで行ってしまえば 2末ぐらいまでが限界なんですよね。はい。なのでそれ以降だとどうしても季節感的にミスマッチになってしまうし、暑苦しくなってしまうし、実際暑苦しいっていうね、感じで、なかなかダウンの特にこういったアイテムっていうのは難しいかなと思います。じゃあダウンの場合何着るのかっていうと、今日は、比較としてこういうのを持ってきてるんですけど、もうちょっとこういう軽やかなもの、これはダウンステッチがなくって、一見するとねあのアウトドアブルゾンのように見えるようなアイテムなんですけど、中開けるとこんな感じでですね、しっかりとダウンが入ってるってアイテムになります。着こなしはもうシンプルに T シャツだったりとかハイゲージのニットの上からサクッと着ればね、それで全然かっこいいと思いますし、これであればやっぱり軽やかさっていうのがもう少し出しやすい。で、今日は持ってきてないですけど、あとはハイブリッドダウンとかね、ハイブリッドにもいろんな種類がありますが、ちょっとこう薄手なものだったりとかニット地ではなくってトレーナー地のものを選んであげたりとか、そういう風にしてダウン自体はアイテムをもう少し軽やかなものに変えてあげて、うまく調節をしてあげるっていう着こなしの仕方がねいいんじゃないかなと思います。それではですね、今日はせっかくなんで、ちょっとこうダウンはねこういった風に選んでいただければいいかなと思うんですけど、このコートですね、コートの秋冬バージョンと春夏、春ですね、春先バージョンでちょっとねコーディネート変えて組んでみたので、それをねちょっと今からご覧いただこうかなと思います。結構ね変わります。はい。でね、まず真冬は、こんな感じのコーディネートです。ちょうど、今僕が着ているコーデになりますね。全体的にブラックと、ベージュっていう2種類のカラーリングで設定してるんですけど、かなりね分かりやすく冬のアイテムっていうのを使ってます。まずパンツなんかはこれはコーデュロイパンツになってますし、それからシューズはサイドゴアブーツを履いていて、でその中にシャツを着て、上からミドルゲージちょっと厚手のニットを着てあげて、その上にこういったねコートを羽織る、でさらに寒いので、マフラー、それから手袋っていう風にして、がっつり
秋冬の防寒仕様っていう感じですね。まあ本当にいわゆる冬のおしゃれなコーディネートかなと思います。やっぱりポイントは素材感と、あとはね、重ね着だったりとかアイテム選びかなと思います。まあ今日はね、分かりやすくコーデュロイだったりとか、まあ、ニットしかり、すごいね秋冬感の出るアイテムっていうのを持ってきています。やっぱりこうすることによって素材感しかり、実際あったかいですし、温かみのあるような雰囲気っていうのがやっぱり作れるかなとは思います。であとは重ね着ですね。まあ、コートってね、なかなかこう一着であったかいっていうアイテムではなくって、ある程度重ね着をしていく上で上から着るとあったかいっていうアイテムなので、シャツの上から結構ね厚手のニットを着て、でコートで、さらに今日はがっつりとねマフラーもして、それから手袋もしてっていう感じで、まあ、完全防寒っていうアイテムを使ってあげて、でなおかつちょっとね色味はねシンプルにまとめて、おしゃれにまとめ上げてます。それからこちらがですね、春のコーディネートです。まあ、コートはもちろん変わらないんですけど、中のアイテムはねがっつり変えてます。まずインナーです。インナーは、これはボーダーのねロンティーを着てます。今までは、ニットそれからシャツってアイテムだったんですけど、まあ、一気にね軽やかさと、それからまあちょっと春らしい爽やかさを出してあげるに、まあロンティーっていう風にまあシンプルにまとめてます。で下はシンプルにデニムを履いてます。ただここでもちょっとねリジットだったりとか、重ための色よりかは若干ブルーに近いようなデニムを履いてあげて、足元もブーツではなくってシンプルに白のスニーカーです。まあ、こんな感じですね。春コーデのポイントはですね、一つは、素材感です。そしてもう一つは色、まあ、この2種類かなと思います。で、まあ、まず素材感なんですけど、まあ、あえてね秋冬とかなり分かりやすくもしたんですが、まあ、がっつりと冬の素材っていうのはあんまり使ってないですよね。はい、デニムもオールシーズン使えるし、スニーカーももちろんそうですし、まあ、ロンティーもね着こなし方次第ではオールシーズンいけるようなアイテムかなと思います。なので、まあ、全体的に冬感のあるものを極力避けてあげて、それをコートだけにするっていう風にしてあげて、まあ、バランスを取るっていうところですね。でもう一つは色味をかなりね爽やかなものを持ってきてあげて、まあ、このコートの、まあ、色は別にそんな重たくないんですけど、まあ、コートっていうアイテム自体がちょっと重たくはなってしまうので、それも全体的に軽さを出すようなアイテムとして、白スニでちょっと外したりだとか、あとはまあロンティーをボーダーにして、さらにデニムっていう風にして、まあちょっとね爽やかで、まあ若々しい印象の色味を入れてあげることによって、コートの秋冬感のあるような重たさっていうのを少し軽くしてあげるっていう風にして、バランスを取るっていうコーデになってます。はい、まあ、こんな風にしてうまくコートの重たさっていうのを春に着る場合は少しね軽やかにしてあげるような外し方をするといいんじゃないかなと思います。なので今まで重たくニットだったのを、例えば、まあ、シンプルに T シャツに変えてみたりだとか、その中でも色味ちょっと明るくしてみたりだとか、あとは、まあ、あえてスニーカーを合わせてあげてちょっとね外してみたりだとか、まあ、抜け感を作るような色味のあるものを入れてみたりとか、そういう風にしてうまくコートの重たさのバランスを取ってあげると上手にね合わせれるんじゃないかなと思います。ということで、まあ、今日はですね、今の時期から春先までね使えるようなアウターとその着こなしをね紹介したんですけど、まあ、こんな感じでコートを持っている方だったりとか、今年コートをゲットした方はぜひね春先まで着られるような工夫をしながら楽しんでいただけたらよろしいんじゃないかなと思います。はい、ということで、僕らの動画はですね毎日8時に更新してます。よかったらですねチャンネル登録とそれから高評価の方よろしくお願いいたします。それからですね最近は、頑張ってね SNS もいっぱい更新してます。なのでねぜひそちらの方も、ご覧いただけると嬉しいです。お願いします。ということでムンでした。バイバイ。